本物炎でおうち時間が一気に癒し空間に。電気もガスもいらないのに、リアルな炎が楽しめる。夜、子供が寝た後につけるだけで、お部屋がおしゃれカフェみたいな癒し空間に。良かったポイント。バイオエタノール燃焼で煙においすすが出ない。卓上サイズでコンパクト。ベランダでも使える。キャンプ気分も味わえるし、夫婦のリラックスタイムにも、ギフトにも映える高級感。お家で過ごす時間をもっと楽しみたいママさんに、一度使うと手放せない癒しアイテムです。見るだけで癒されるって、まさにこのこと。楽天ルームに載せてます。プロフィールのリンクからチェックしてね。